皆さんこんにちは。先日行われた阪神対横浜の試合、マジックが点灯した阪神は少しでも早く優勝するために、一方の横浜は A クラス確保のために、どちらも負けられない戦いでした。結果は2対1で横浜が勝利、阪神にとっては痛い敗戦となりました。一見するとただの接戦に見えるこの試合ですが、この試合今年一荒れた試合と言っても過言でないほど問題が起きた試合でもありました。それが審判の判定をめぐって阪神側が激怒、ファンも激怒し、ブーイングや試合後にメガホンがグラウンドに投げ込まれるなど非常に大荒れだったのです。その判定とは走塁妨害か否かという判定。果たしてこの審判の判定は正しかったのでしょうか。また各野球関係者の見解は。そこで今回は先日の横浜戦で起きた審判の判定についてご紹介していきます。先日19日に横浜スタジアムで行われた阪神対横浜の試合、阪神にとって横浜スタジアムは昨年から13連敗を喫していましたが、前回の対戦で3連勝、見事苦手意識を払拭し、現在マジック点灯したこともあって勢いに乗っていけるのではと期待されていました。ですが2対1でわずかに及ばず敗戦、大事なカード頭を落とす形となりました。先手は取りました。1回西1・3塁の後期にシェルドン・ノイジー選手が右前へ先制的自打、先発の村上頌樹投手が6回3安打4回の宮崎の17号ソロによる1失点の好投に抑えましたが、打線は横浜の先発東投手の前に1点に抑え込まれ、なかなか援護することができませんでした。7回1四満塁の後期は村上選手に代打ミエセス選手を送り勝負をかけましたが、結果は3ゴロ併殺で一気、その裏に2番手梶谷が勝ち越し点を奪われ、8、9回は横浜のリリーフ陣に抑え込まれ接戦を落としました。ですが2位の広島が負けたことでマジックは28に減り、不幸中の幸いといった形にはなった阪神ですが、この試合審判の判定をめぐって物議を醸し、なんとも後味の悪い試合となってしまいます。問題のシーンは1点を追う9回1死の場面で起きました。佐藤選手が安打で出塁すると、岡田監督は代走として熊谷選手を送ります。そして代打糸原選手の四球目、熊谷選手が2投を仕掛けたのです。 DeNA 捕手山本選手からの送球はワンバウンドし、遊撃強打選手のグラブに、強打選手は二塁ベースに入った流れで左足でベースをブロックし、熊谷のベースタッチを防ぐような形になりました。一旦は盗塁成功と判定されたのですが、 DeNA 三浦監督がリクエスト、その結果を指揮打責任審判がマイクで場内に説明。セカンドのところで走者と野手が接触しましたが妨害とはいたしません、よってアウトですとアナウンスしました。岡田監督はこの判定に納得できず、審判に説明を求め、熊谷選手も厳しい表情で近寄っていきます。スタンドからはブーイング、審判やめろのヤジや岡田コールも起こる事態に。岡田監督は約5分間抗議しましたがマシ、最後はしぶしぶ引き下がって試合再開となりました。岡田監督は試合後、もうしやべることないわと取材に応じることなく帰りのバスに乗り込み、平田ヘッドコーチはショートがブロックというかそういうスライディングを邪魔したということでしょと話し、熊谷選手は判定なんで僕から言えることないですと多くを語ろうとはしませんでした。一方の指揮打責任審判は試合後にこの件について問われ、放送した通りベースを防ぐような映像になってたから、お客さんを含めて妨害とかそういう思いがあるのかなと思いまして、先にマイクで妨害の判定とはしない、判定はアウトと伝えたところ、岡田監督が放送が聞こえなかったと、もう全く聞こえないからっていうので同じ説明をしたら、岡田監督の意見は妨害で、我々審判の検証結果は故意とかそういうのはない、もう偶然あの形になった、もうお互い精一杯のプレーをしてああいう形になったのでベースに届かないのはもうアウトにするしかないということでアウトという答えを出しましたとコメントしています。またこの件についてコリジョンルールが適用されるのではという質問が飛び交うと、コリジョンルールは本塁だけに適用されると回答。一見走塁妨害に見えるシーンでしたが、もう野手もあのプレーが精一杯、ワンバウンドを取るために意識的にそういう場所に足を出したとかがあったらちょっと考え方も変わるんですけど、目一杯のプレーをしてそれが偶然足が止まる形になった、もうこれはベースに届いてなかったからアウトにするというのが今日の答えですと
とコメントしました。一方、リクエストした横浜の三浦監督は、アウトに見えたからリクエストしました、クロスプレーというかタイミングは際どかったですし、こっちはアウトじゃないかと見えたので、あの距離ですからタイミングぐらいしか見えないですから、その中で取りに行った中だったので、あとは審判の判断ですから。雄大、山本もそうですし、京田も体を張りながらタッチに行ってくれたと思いますと、選手たちの献身的なプレーが勝利をもたらしたことに喜びを見せました。まとめると、ボールを取る際に偶然走路に入ったので、走塁妨害ではないという見解を示した審判団。実際これは走塁妨害ではなかったのでしょうか。ここで走塁妨害のルールを見てみましょう。走塁妨害とは、走者が野手に走塁を妨害されたことによって適用されるルールで、ボールを持って走者をアウトにしようとするとき、打球や送球を処理するときを除いて、野手は走者のために走路を譲らなければなりません。打球や送球を処理するときとは、打球や送球を捕球しようとするための動作、ボールを掴んで送球し終わるまでの動作を指すとあります。今回の京田選手のケースは、前述の送球を処理するときに該当するのですが、審判団は故意ではないからと走塁妨害を認めず、岡田監督は足で妨害していたからと走塁妨害のルール適用を求めたのです。式田審判は続けて、過去にもこういうのはあったと思うんですけど、妨害という風にしたのはきっとないと思うんですよね。あくまでも守備側に故意的なものが見えればフェアプレーじゃないと考えるんですけどと付け加えています。一方、小林二塁審はまず最初にセーフと判定した根拠について、足の確認ができてベースに足がついているのと、その後のタックだからタイミングでセーフと語り、続けてリクエストでチェックして足が届いていないということでアウトにしましたと説明しました。つまり京田選手の足が二塁ベースを隠していなければセーフだったということを認めたのです。最終的に審判団の協議の結果、判定はアウトになったわけですが、この一連のプレーについて、元オリックス、巨人でシーズン最多二塁打の記録を持つ谷義知氏は、あれがアウトになるなら走者は辛い、私は現役時代この試合の熊谷のように二塁ベースを完全に塞がれてアウトと判定された記憶はない、阪神には厳しい判定になったし強く抗議した、岡田監督の気持ちもよく理解できるとの見解を示しています。実際今回の審判団が故意ではないことを理由に走塁妨害を取らなかったことで、今後同じようなプレーが起こった際、あくまで自然な流れを装ってベースを塞いだり隠してしまう選手が出てくるのではないかと思ってしまうファンも現在多く出ており、今後の野球の試合に影響を及ぼすのではないかという懸念点も出ている状況ですが、ルールブック通りにいくと誤審というほどでもない微妙なラインであることも事実で、結局のところ審判のさじ加減にはなってしまうのかなと思います。ですがこの一連のプレーに阪神ファンの怒りは収まることがなく、試合終了後にはグラウンドに物が投げ込まれ、横浜のヒーローインタビュー中に六甲おろしを歌うなどの行為がネット上に投稿され物議を醸す事態に、一夜明けたファンの熱量は冷めておらず、今でも SNS 上で批判が多く書き込まれる事態となっています。阪神ファンにとっては後味悪い結末となったこの試合ですが、審判の判定に抗議した後のチームは強くなる傾向があり、岡田監督が前回監督を務めていた2005年9月7日の中日戦でも猛抗議に出たシーンがありましたが、この試合は2ゲーム差で迎えたライバルとの一戦、2点リードの区界無視に3塁で中日谷繁選手の2ゴロ、関本選手が本塁送球したが判定はセーフ、これに首脳陣が激高し平田ヘッドコーチが退場処分、納得できない岡田監督はナインをベンチに引き上げさせ没収試合となりかねない中、18分後に試合再開、その後同点とされてさらに一死満塁ピンチで、岡田監督がマウンドの久保田選手にめちゃくちゃしたれ、責任は俺が取ると発言、これに発奮した久保田選手は渡辺選手、ウッズ選手を連続三振、延長11回に中村豊選手の劇的アーチが飛び出し勝利、この一戦がリーグ優勝へ加速した過去があります。もしかしたらここからさらなるブーストがかかるかもしれませんね。多くの物議を醸したこの一戦、これにくじけず阪神は最後に笑うことができるのか注目です。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。